言いながら今日も帰ってきた瞬間から今日からね新しいゲストの方が来るので今空港にお迎えに行ってます。ゲストさんが来てるんですけど、今ねサーフィンとパラセーリングに行ってるから私はこちらで時間を潰してますっていう言い方あんまり好きじゃないけど時間を過ごしてます。さっきはここにいて今はここです。さあちょっと今またみんなで一緒にランチしたんですけどみんなはねまた海に行ったので私はこちらでアラモアナセンターのこのカフェで待ってます。ここはねすごく穴場なんですよ。意外とね見てみて空いてるっていうね。でしかも夜の8時まで開いているのですっごく便利です。ドリンクも 6.53 ぐらい、まあ高くない普通ですね。シーソルトキャラメルラテ。おはようございます。今日は2023年7月1日です。見て、朝起きたら虹がかかってました。もうめっちゃダイヤモンドヘッドの上が雨ですね。これは2023年半年間6ヶ月間過ぎたということで、これからね後半も自分の好きな人生をね歩んでいけたらなと思います。びっくりした。めっちゃ動いた。大きい。わお。本当はね今日はちょっとボートでフィッシングに行く予定だったんですけど、朝ね雨が降ったのというのもあり、ちょっとねゲストさんたちもね疲れてるみたいなのでお家でランチにします。ピッツァ作ります。まあ綺麗だ今日も。さあ今日はここでランチです。お家Best lunch ever in my life. 忘れちゃった。
めて韓国料理です。すごい、ここ初めて来たんですけど、個室もあるんだね。今回は個室をご準備いただきました。やっぱりみんなその国の自分の国の食べ物が食べたくなるよね。というわけで韓国料理に来てます。모나코 이런 데 살면 아니 모나코는 내가 갈 수 있는 데만 10만 넘게 있어가지고. 아 진짜? 여름에 누가 모나코 パラセーリングがもう一番楽しかっただってキッズだから今日も来てます。パパも今日は船旅です。出港です。今日は船旅です。 아름다운 그대여 I just feel so lucky 운명이라 믿어요 いるかな、咲かない。 오랜 친구였던 그대와 나 사이에 묘한 감정들이 자라기 시작했죠 You feel so right I'll be your night 시작인 걸 우리 둘 아름다운 그대여 I just feel so lucky 운명이라 믿어요 밤하늘 수놓은 별들도 춤을 춰 함께 있어줘요 영원히 아름다운 그대여 I just feel so luckyお土産お世話になったのでアロハのポーチとカハラホテルのナッツにしました。 아 배고파. 아름다운 그대여 얼마나 뜨거우면 다 4겹으로 하겠다. I just feel so lucky 다 먹을 수 있겠지 그럼. 운명이라 믿어요